通り前衛に上がった途端、今度はオフェンシブな活躍になります。間違いなくこのセットのキーマンの活躍してますから、はい、ここに全員乗っかって。くるちゃん、くるみ、くるみ、おはよう。こうちゃん、こうちゃん、おはよう。くーちゃん、雷がゴロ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 って怖い怖いだよ。